はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。サムライ2948です。いつも YouTube のチャンネル登録、スーパーサンクス、 Discord への参加などなど本当ありがとうございます。 Discord も YouTube チャンネルも両方とも参加者激増中ですのでね、ぜひ参加して、攻略情報を誰よりも早く入手していただいて、フレンドも作っていただけたらねいいかなと思います。じゃあやっていきましょう。で、今回の動画なんですが、実はね、2024年の6月の、12日、13日あたりに、こちらですね、運営から、スカイラインバレーのリリースノートが公開されました。ざっくり言うとパッチノートですね。もうちょっとわかりやすく言うと、フォールアウト76が、6月12日、13日を境にどんな風に変わったのっていうのを、公式側が文書で公開しているんですけども、これですね、普通、あんまり、長期的にプレイしてない人は何がこれでね変わったのかよくわかんないと思います。こんなね文字でつらつら書かれても意味不明だと思うので、今回はですねこれを、2018年からずっとプレイしている私サムライ2948がすごくわかりやすくですね、簡潔に要点を押さえつつ、いろいろ解説ねしていこうかなと思います。はい、じゃあやっていきましょう。ちょっと噛んじゃったね。で、まずですね、スカイラインバレー、これがね、実装された、この辺はねどうでもいいっていうのとちょっと語弊があるんですけど、皆さんね、もう事前情報で分かってる人結構いたと思うので、ざっくりね、飛ばします。あとバランス調整も行われましたね。具体的にスカイラインバレーってね、どの辺かっていうと、この辺でございますね。この辺が実装されたよって話で、その辺はね、楽しんでいただければいいと思います。で、重要なのはそこじゃなくてね、どっちかっていうと、この戦闘のバランス調整とかですね、この辺が今回結構変わりましたので、その話をね、していこうと思います。じゃあ、どんどんやっていきましょう。じゃあまずですね、一番大きいのはまずパワーアーマーについて結構大きな修正が入りましたので、その話をしていきましょう。で、何かっていうと、実はねフォールアウト76連合のパワーアーマーっていうのが長期的に制作できない、ドロップしても拾えないみたいなね状況だったんですね。イベント報酬として振り込まれた場合のみ入手可能だったかな、そんな感じだったんですけど、今回ね、それが制作できるようになりました。で、具体的にね、どんなパワーアーマーなのっていうのをちょっとお見せすると、一部だけでいいかな、ちょっと持ってたかな。パッとお見せするのが多分一番わかりやすいと思うので、よいしょ。ちょっとお見せしようと思うんですが、よいしょ。こんなね、茶色っぽいやつですね。で、特殊効果として、セットでね、6V、要は両手、両足、胴体、頭を全部連合で揃えると、総重量増加して、毒耐性増えるって、こういうね、なかなかいい効果のパワーアーマーのセットがあったんですけども、それが長いことですね、生産できてなかったんですね。で、それを、生産できるようにしましたよっていうのが、今回のこのパッチノートになります。要はバグフィックスですね。で、いろいろ書いてあるんですけども、この辺は読んでいただけたらいいと思います。で、ジュゼッペからレシピを購入する、ことができるって書いてあるんですが、ジュゼッペってどこにいるかって話なんですけど、もう一回戻すと、ジュゼッペさんはですね、ここにいます。ホワイトスプリングリゾートですね。ここら辺の2階のなんかぬかコーラとか売ってるところら辺にいます。はい。で、そこに行って切手を、切手って通貨ね、この辺。この通貨を使って、連合のパワーアーマーの設計図買って、今は生産できるようになったよっていう、そういうお話です。ちなみに切手はこういった遠征で、手に入れることができます。はい。じゃあ次行きましょう。で、その辺の話はね、これ読んでいただければ大体わかると思うんですが、あとはね、いろんな重要なのがね、いくつかあるんですけど、ファスナートの話ちょっとしましょうか。ファスナートの話、これ何かっていうと、ファスナハト、今度ですね、またイベントは行われるんですけども、今度ファスナハト起きたとき、ファスナハトパレードっていうイベントね、レアマスクが大体実装されて、それをね、売ると大金持ちになれるよっていうのが、よくあるパターンなんですけども、それで、ティアってこれランクね、ランク、要はレアマスクとかコモンマスクとか、ね、そういう話のマスクが、ドロップ率がちょっと変わったようです。はい。で、あと、ハニービーストね、これがね、もう全然最初出なくて、すごい時間かかるから、とりあえず出た瞬間に殺すみたいなのが常態化してたんですけども、その辺の修正がどうやら行われたようです。あとはですね、大して面白いものはないかなという感じですね。ロボットたちがちょっといい感じに動くようになるみたいですね。はい。そんな感じでございます。あとはね、なんか面白いのあったかな。あと、ガオス系の武器ね、なんかいろいろ書いてあるんですけどもね、そんな変化はなかったようですね、誰かが言ってた。
あとはですね、まあ、フュージョンコアをパワーマーに入れても空と表示される問題修正したとか書いてあるんですが、まあ、パワーマー系周りですね、まあ、6年ぐらいにわたってずっとバグがもうたくさんあるので、まあ修正したって書いてあるんですけど、どうか分かりませんね。はい、あとはなんかエイリアンブラスターとクライオレーターがちょっと火力アップしたようです。エイリアンブラスターはそんなに弱くなかったんでね、まあ、これでさらに強くなったんじゃないでしょうか。いい感じですね。で、あとね、この辺がね、運営アホだと思うんですけど、この辺ね、これざっくり言うとですね、バッシュミニガンとチェーンソーオートアックス、まあ、こいつらめっちゃ強いですよね。復讐への切符じゃない、なんだっけ、ファウンデーションの復讐か。今ちょっと名前違うかもしれないけど、バッシュミニガンとかね、あの辺のやつとか、もうこの辺の火力が上がったようです。なんか下げるならわかるんですよ。もともとめっちゃ強かったんで、これね。ただ、逆にちょっと上げられちゃったんで、ちょっと運営のね、意図がよくわからないんですけども、まあそんな感じのパッチが入りました。なんでなのかはよくわかりません。で、あとはね、UI が、ユーザーインターフェースがちょっと変わりました。特にこれですね。ここ、この青い部分。何かっていうと、まあ、画面戻しますけど、収納箱を選んだ時の見た目がちょっと変わりました。これですね。どこ変わったかわかります？一番下です。この辺、この辺。重量 1.37。これわかる。9.13。何これっていうね、そういうお話です。このね、収納箱の重量が追加されました。これ何かっていうと、収納箱とか物に入れるときに、その入れたときの後は重量がどのように変化するかっていうのがここでね、表示されてます。もうちょっとわかりやすく言うと、上の重量っていうのは、これは私がプレイヤーキャラクターとしてリュックとかに入れて、持ち運んだり装備したりしているときの重量です。でも、それを収納箱に入れたら、ね、今目の前にあるこの赤い箱の中に入れたら、重量どうなるかっていうのは、お見せすると9.13ですよとかいう話がここになります。で、なんでこんなことが起きるかっていう話なんですけど、これですね、まあ、フォラート76って大体上級者の人は武器の重量を減少するっていう、こういう、まあ、伝説効果がついてる装備品、よく装備してるんですが、これをですね、まあ、4個とか5個とか装備してると、武器の重量が8割、9割減少していって、まあ、実際の重量10分の1ぐらいで持てるみたいなのが、まあ、普通なんですけど、その話をしてます。で、当然、これ、防具の効果なので、防具から遠く離れてですね、収納箱の中に入っちゃったりすると、その効果は消えるんで、重量が元に戻って、9.13 の状態でこっちに入っちゃいますよっていうのが、この話になります。まあ、なのでね、重量をこの中に入れたときはどのぐらいになるかっていうのを実際ね、分かりやすく見ることができるようになったってことで、これはね、個人的には結構いいパッチなんじゃないかなと思います。はい、そんな感じですね。あとはそんなにね、まあ面白いことはないんですが、ここからはね、せっかくこんなとこまで見てくれた人のためにちょっとだけ小話をしましょう。ここに書いてない変更点、PTS からの変更点ですね。大きく分けて2つほどございます。2つ。で、1つはですね、上剣の中ですね。上剣の中の PTS だと、ここね、レベル上げにバカみたいに使われてたんで、もう、スーパーミュータントのレベル75固定みたいなね、感じで、65だったかな。なんか75か65ぐらいをマックスにして、100のスーパーミュータント一切ポップさせないみたいな修正になってたんですけど、PTS では。それがなくなって、今まで通りレベル100のスーパーミュータントさんがポップするようになってました。まあ、それが PTS との大きな違いの1点ですね。で、もう1点は、ここのエリアでね、入手することができる、まあ、超強い、復讐への切符っていうレールライフルがあったんですけど、ユニーク武器が。それが、超弱体化されて、これ装備する人いないよねぐらい弱くなっちゃったんで、まあ、そういうお話がちょっとあります。その辺が PTS との大きな違いですかね。まあ、なので、まあ、その辺をね、まあ、重点的に考えて、さらに、今私がね、お見せした、この、パッチノート、リリースノートを見ていただいて、考えてね、行動していただけるとね、まあ、今後の生活非常にね、よろしいんじゃないかなと思いますので、ぜひ参考にしていただければね、いいかなと思います。はい。じゃ今回の動画はこれで以上となります。いかがだったでしょう。まあ、結構ね、大きな変更点もありましたので、ぜひ皆さんと一緒にね、また楽しめていけたらいいかなと思います。じゃあ、お疲れ様でした。サムライ2948でした。またよければぜひね、別の動画もご覧ください。ディスコードや YouTube、のね、参加チャンネル登録もよろしくお願いします。ではでは。